どうも安藤です。前田利家の15神を5人でクリアできましたのでご紹介します。武神の入門編でおなじみの前田くんですが、15神でも大した制限はないので、シンプルに敵のステータスが上がるだけという感じです。編成はこちらです。言ってしまうと、よもつくにで耐えて火力で殴るだけという、かなり陳腐な攻略です。正直動画化するか迷いましたが、どんな攻略が誰の参考になるかわからないので、上げさせていただきました。一応説明しますと、よもつくにというキャラは計略で20秒間射程内の味方の耐久がゼロにならなくなります。よって、20秒以内に前田くんを倒すことができればクリアです。いくら15神とはいえ、初期の武神だけあって敵の編成がかなり弱く、前田くん以外ほぼ雑魚です。一応、開催期間はまだまだあるので、よもつくにを使わずにもっと戦力を落とした編成での攻略動画も作りたいと思っています。解説は以上です。合戦パートの方も、引き続きお楽しみください。大切な人を守り抜く。あなたに、同じ過ちは繰り返さない。あなたの未来は私の。あがいても苦しみは増すだけだというのに。流れ落ちよう。あっ、魔運を払うのあなたの心のままに。悪の結果、私の正義の誇りだけは傷つけさせない。私の無やけどごときじゃ済まさない。同じ過ちは繰り返さない。私の胸は溶岩より熱く。やけどごときじゃ済まさない。私の胸は溶岩より熱く。うむ、苦しい。うむ、巨人で。おなか、あがいても魔運を払うのあなたの心のままに。なんか私の胸は溶岩より熱く。あがいても苦しみは増すだけだという。私の胸は異性を根に借り惜しれ。流れ落ちよう。赤に干渉。まあ、うん、巨人。魔運を払うのあなたの心のままに。流れ落ちよう。赤き干渉。うむ、巨人でも怪物でも天罰てきめん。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 天空神の加護、我勇気と無謀。天空神の加護、我らをお守りくださるだろう。身の穂、天空神の加護が我らをお守りくださるだろう。流れ落ちよう。赤き感謝。魔運を払うあなたの心のままに。身の程を知れ愚か者よ。
魔運を払うのあなたの心のままに。天空神の加護が我らを閉ざす、閉ざせ、閉ざせ。あなたの約束を破るのね。身の程を知れ、愚か者よ。魔運を払うのあなた。流れ落ちよ、赤き干渉。閉ざせ、千人引きの多いわよ。そう、あなた。閉ざせ、千人引きの多いわよ。余物仕込み、身の程を知れ、愚か者よ。魔運を払うのあなたの心のままに。流れ落ちよ、赤き干渉。身の程を知れ、愚か者よ。閉ざせ、せのもつ閉ざせ、千人引きの多いわよ。余物仕込みあなたを追っていますよ。魔運を払うあな、流れ落ちよ、赤き干渉。みの天空神の加護が我らをお守りくださるだろう。身の程を知れ、愚か者よ。流れ落ちよ、魔運を払うのあなたの心のままに。身の程を知れ、愚か者よ。悪の結果、私エッキのない者は立つ。エッキのない者は立ち去る。エッキのない者は立ち去れ。エッキのない者は立ち去れ。魔運を払うのあなたの心のままに。流れ落ちよ、赤き干渉。越権をお控え願おう、お前の越権をお控え願おう。身の程を天空神の影我らをお守りくださるだろう。心のままに。身の程を知れ、流れ落ちよ、赤き干渉。悪の気配を感じられるの、私の正義の誇りだけは傷つけさせない。身の程を知れ、愚か者よ。流れ落ちよ、魔運を払うあなたの心のままに。悪の気配、私の裏の顔をお見せしよう。越権をお控え願おう。身の程を知れ、愚か者が。払うのあなたの心のままに。身の程を知れ、天空神の加護。私の胸は用を出せ、千同じ過ちは繰り返さない。悪の気配、私の正義の誇りだけは傷つけさせない。悪の気配、私の正義の誇り。流れ落ちよ、赤き干渉。悪の気配、私の正義の誇りだけは傷つけ。身の程を知れ、愚か者。魔運、悪の気配、私の正義の誇りだけは傷つけさせない。悪の気配、私の、悪の気配、私の裏の顔をお見せしよう。
身の程を天空神の加護が我らをお守りくださるだろう。魔運を払うも正義の前にひざまずけ。よもつしこねがあなたを追っていますよ。身の程を知れ愚か者。流れ落ちよ赤き干渉。正義の前にひざまずけ。魔運を払うあなたの心のままに。身の程を知れ愚か者。正義の前にひざまずけ。魔運を払うのあなたの心のままに。我の神話にまた一つ勝利が刻まれたな。